皆さんこんにちは、漫画家の下本慎です。よろしくお願いします。ということで今日はですね、個人的にはやりたくない企画です。あ、そうなの？もうね、本当にやりたくない企画なんだけど、やっぱみんなこれを見てる人たち、絵が上手くなりたいっていう学生さんすごく多いと思うんだよね。やっぱみんな知りたいと思う。リアルなプロは学生時代にどんなものを描いていたかっていうことをねやっぱ私も学生時代があって、その時にやっぱその当時描いてたものがあるわけよ。で、どんなお絵描き練習をしてたかっていうのを、それを今回みんなに特別見せちゃいたいと思います。こちら私の黒歴史ノートです。じゃあしかも、見せたくないってことはマジな黒歴史ノートなんだ。本当にマジな今から見せていくから、そしたらなんで黒歴史か分かると思うから。一応なんか前もさ、ちょっとは見せたことある。だからこの中のちょっとは見せたことあるの。でもね、これを全部見せることはしてなかったの。っていうのもやっぱ黒歴史すぎて見せたくなかったから。恥ずかしさが出ちゃうわね。ただ今回はもう特別皆さんに見せていきます。だからもしかしたらここからみんながプロになるために将来学べることがあるかもしれないし、やっぱね、リアルなものを見るっていうのはいいと思うから、だからぜひちょっと皆さん私の昔のイラストにお付き合いください。それでは早速やっていきましょう。ちなみにもうほとんど全部これ見せるけど、一部どうしてもね、友達のことを情報が書いてあったりとかして、あまりにも個人情報すぎるところだけはちょっと先に隠してあるので、そこだけはね友達に悪いから隠してます。確かにね、それはね。ただもう私の恥ずかしいな全部見せます。じゃあいきます。1ページ目こちらです。誰か画力を分けてくだせい。くだせいつうことで、かっこどういうことだよ。新しい落書き帳でー。2年の終わり以来かしら。今回は縦線入ってるけど左利きの人には便利なのでね。始まりました。私ね今泣きそうなんだけど恥ずかしくて。やばいね。誰か画力を分けてくだせいだから。くだせい。つうことで、かっこどういうことだよ。この落書き帳ですね。中学校3年生の時に、うまいやん絵は。スタートした落書き帳。多分そっから多分ね、間も空いてますけど、本当に大学生ぐらいまで書いてます、こっから。すげえ、そんな書いてるこれ。でもいっぱい書いてるのは主に中学校3年生から高校1年生ぐらいの時で、誰か知らないけど私の文章が添えてあります。で、この当時のイラストが、私の全力のイラストが書いてある。まあかっこいいよね。1ページ目としてはいい感じだよね。じゃあ早速次のページいきます。ダン。うまいやんこれも。読みますよ。これはちょっと画風を変えて描いてみました。いつもゴリゴリガリガリ描くので、たまにはふんわりした童話っぽい絵をね欲しい。ちなみに題はチャッピーと僕。かっこ何それ。チャッピーは一体何の動物でしょうか。ご想像に任せます。何だと思う？これキツネ。書くね。ただいま新本はいろんな画風で絵を描いてみようキャンペーン中です。かっこはてな。なのでこの先のページもいろんな絵になります。まあそれを楽しめる人は楽しんでください。飛ばすぜ。めっちゃさ、自分で乗りツッコミしてるよね。だからほんと嫌なんだよ。恥ずかしいから。やっぱ誰かには見せる前提で書いてる。なるほどね。読んでもらえるように。中3の私、そうそう。で、うまいやん。やっぱお絵描き練習の観点ではここよ。いろんな画風で絵を描いてみようキャンペーン中。だからいろんな画風で絵を描こうっていう練習してたんだと思う。自分でね、しかも自らね。そうそう。で次いきます。ペリっていうね、いろんな画風の絵が来ます。新連載天使の気持ち。新人ここ当時の私のペンネームがあったからが各ときめきラブコメ、少女漫画風表紙っぽく、天界からやってきた天使の鈴が人間界であったのはっていう。待って、転生もの書いてるやんこの時から。いや天界から天使だから、天使と男の子の連載かな。でこれは昔少女漫画風無理ありカレン。目がねちょっとね。そうっていう絵柄を変えた2作の練習。すごいやん。でもしかも扉風煽りみたいの入ってる。担当者が考えてくれた。で次こちらまたさらに画風を変えてます。これあれじゃん、リメイクしてる。そう、悪魔4兄弟。結局元の画風に戻った。これがこの当時の私の画風らしいわ。なるほどね。で書いてある。どうやったら綺麗な絵が描けるんすか。誰か私に教えてください。綺麗じゃダメなんだ。なんで彼が泣いているかというと、痛いんですよバラのトゲが。かっこマジかよ。何そのノリツッコみたいな。だから嫌だっつったじゃん見せんの。だから俺がこの当時の私のイラスト、なんか耳隠れてて、髪の毛がこうなってるのが好きなんだと思うけど、ちょっとロン毛ね。でもバラ結構うまくない？うまいよ顔も。で次のページいきます。
ペリここ友達のことが書いてあったそうだからここ隠してこれまたこれ夏のひまわり畑全然また画風がちょっと違うよだよね違うんだよねで次こちら純粋な裏のない笑顔ってむずいよね星、書く人の心が純粋でないとあかんのねあれ横の人の笑顔純粋かなかっこ狂いもう辛い本当にだから辛い恥ずかしい自分は純粋じゃないから純粋な顔描けなかったってことを言いたいんだ思い出してみね中3の時だから私はやっぱちょっと自分は闇キャラって思ってたからあえてそういう感じで書きたかったの文章を私は純粋かなみたいなでもやっぱさこういう文章を書くからこそやっぱ漫画家になれてるみたいなのあるよね違うと思う単なるオタク女なんだと思うでこれでも大変でしたちょこっとチャイニーズって書いてあってうまいよこれ何がすごいってこれ主線を全部こう二重線で太くしてこう半替えみたいにしてるのすごい私もこれすごいと思うこれうまいようまいよねでやっぱ好きだったんだ中華ね中華好きだったでこれ書いてある前のページのは主線を白抜きしたのです意外と大変細かいのは書けないっすかっこ楽々っていうのはこれね楽々っていうのは頭で人生楽に生きましょうって思いが込められています、てか楽して生きて中華っぽい絵描くの楽しいですまあ私と変わんないこの当時から私の人生のテーマは変わってない楽して生きてねでこれは風を受ける少女の図うまいよこれ私結構上手かけてる結構こう足の奥行きが難しい中こう膝を曲げてこの奥に足を描くっていうの頑張ったよねでこれ皆さん秋ですよ食欲の秋芸術の秋あなたは何ですか私は食欲に罰して芸術の秋です上は俯瞰ですちゃんとなってるでも実際俯瞰より煽りの方がむずいと思うああこの時からもちゃんと俯瞰煽り練習してんだしてるのよで私的に言えば煽りのがむずいんじゃないかなと思いながらこの時ねで私今もそう思ってる同じ気持ちいい気持ちいいいやでもなんか結構うまいよ凝ってるよ枠とかねなんか今まで見てきたやつさ全部なんか違うじゃん画風が少しそうなのよねで次行きたいと思いますこれただいま明治大正にハマってますいやもちろん江戸大好きですよ江戸後期ラブですよ新選組愛してますよ一生尽くしますよですが明治大正っていう和風とヨーロッパが合わさった世界最高ですね2つがマッチするわけないのになんかバランス取れてんですよねでもやっぱ江戸だよなだって坂本龍馬嫌いやもん西郷も木戸も嫌いやもんほんとつらい、当時の私に言いたいよねやっぱ坂本龍馬や西郷隆盛や木戸がいた上で今の我々の世界があるよ何も嫌いとか言っちゃダメ本当にだけどこの時は新選組がめっちゃ好きだっただから新選組のやっぱ好きだったから好きじゃないのっていう当時のやっぱ中3らしい私のでこれが大正の恋って書いてあるでもこの時ちょっとやっぱだから大正レトロみたいなさ絵にハマってたんだと思う新選組が好きだからねでこっち祭り祭りだ意味わかんねえただいまスランプ中って書いてあるスランプしてるやん1個私今言っていい1個私祭りって字間違ってる本当だ犬って犬じゃない恥ずかしい本当にまただよねまただよいやスランプだよ本当スランプいや文字スランプじゃん何なんだろうこのさこの深く36家みたいなやつに金魚鉢が書いてあってでも狐のお面があってこういう男の子っていういやだからスランプだから人間じゃなくてこういうの描きたいみたいになったの俺なんかスランプしてるのは分かる絵が見てスランプしてるなってなんかちょっと落ち込んでるなみたいな書きたいものを書いたけどどうしていいか分かんなくなってはいいやだからスランプだったんだこの時スランプこれみんなスランプの絵です次いきますチューブラリンいいっすねこういうことしてみたいけど高所恐怖症だから無理っす登れても降りれないっす寂しい空青なんでさなんかさなんとかっすみたいな言い方なの中3だから中3女子だから私も分かんないすぎて嫌なんよだから先輩に対してなんとかっすみたいなさいやそういう喋り方がかっこいいと思ってたのでもこれね私この絵のいいところはやっぱ洋服がこう垂れ下がってるとこちゃんと重力にあって頑張って描いてるそういうところねあとなんか妖精女子みたいなやっぱこの時ちょっとそういうの好きだったんだよねでここなんですよ急に書いてある人は中3の時に書いててこの手と文は高1に書いてる要はここで飽
きたの私。絵だけ描いて一回飽きた。中3で飽きたんだ。中3で飽きた、ここで。で、やめました、描くの一回。でも高1で多分受験が終わって、思い出した絵描くこと。なるほどね。で、描き始めた、もう一回。で、悲しいこれ。僕は人を傷つけないと生きられないって書いてある。高1でもっと中2病になって。ここで字がちょっと大人になって、キャー今高1の3月だよ。1年以上前のように手と文だけ付け足してみた。全然上達してね。ショック頑張ろう。ついにだから1年奥に。そっか、この文章は中3の時に書いてたのか。いや、これと、文は高1で書いてる。だからその、中2が加速したよね、なんか。そうだね、高1になって中2病がさらに加速したね。加速してるんだよね。ね、こちら。これ書いてみて。I try to draw again。なんか私は再び絵を描くっていうね。何描いてんだか。高1ですよ。もう一回絵を描き始めます。みんな思い出した。私もう中3から高1のこの冬まで全然絵描いてないの。要はなんか半年間くらい描いてなかったんだ。そうそう、半年以上下手して1年近く描いてないけど、大丈夫だよ、人間ね。なんか上手くなってるわよ。でもね、書いてずっと同人ばっかだったから、オリジ超久しぶり、横の人のパース狂いまくり、これ同人っていうのは違うよ、二次創作ばっかしてたってこと。ああ、一応書いてはいたんだ。まあ、書いてたって書いてない時期もあるんだけど、多分テニスの王子様のキャラクターとか、その時銀玉のキャラクターとかめっちゃ書いてたのね。模写みたいなのはしてた。オリジナルを書くのがね、久しぶりっていう。でもなんかさ、うまい。やっぱちょっと上達してるね。さあおいで、僕が最高の絶望とくらいこれはね、なんか見せたことあるもんね。これなんかなんだろうね、なんかさ、中3よりも高1のがさ、なんか闇落ちしてない。なんかよりこう中2が加速してる。中2が加速しちゃったんだよね。こちら、あ、前のページの絵めっさネガティブなんですけど、汗。いくつになっても天使より悪魔派、白より黒。あーくっそ、うまくなりてー、画力プリーズ。あ、1年前と同じこと言ってる、かっこ笑い。進歩なーし、かっこ何このテンション。まあだから一応読み返してはいたんだ。で、かっここれね、はいって男の子書いてて、こんなのも描ける、かっこ笑い。コロコロ系をイメージ。コロコロとかの絵ってデフォルメしすぎだよね、笑い。しかも線もしっかりしすぎっていう。なんかコロコロのことディスってるやん。そうだから言っとく、本当何も、あれは素晴らしい。あれは描けることが素晴らしいのよ。もう今になってわかる。デフォルメってなかなか難しくてできない。めっちゃむずいよね。できないのよ。なのにこの当時私ちょっと舐めてたの。だからこのデフォルメしすぎじゃねみたいな感じでちょっと舐めてて恥ずかしい。本当に申し訳ない、コロコロの人にね。本当申し訳ない。今土下座して謝るけど、ちょっとコロコロ系の絵をイメージしたんだよね。でも言うとかけてないから、コロコロね。かけてないからこそディスってんのね。そうそう。またこっちもちょっと嫌なのよ。やっぱダメだこういうの。仲良しとかリボンっぽく、最近主人公とかがギャルっぽいですが、小学生はギャルっぽいのに憧れてんでしょうか。私の時代とは全然違うセーラームーン時代ですから、かっこ笑いっていうこと書いてあって、高1の私がすでになんかもう大人ぶったことを言っちゃってるんだけど、要は多分この当時の多分リボン仲良しって多分ギャル主人公が多かった。あ、ギャルズとかだから。そう、もっと先だとは思うんだけど、だからそれをイメージしたら描いた絵だけど、私にはこういう絵描けないやって言ってる。ただこの自分に教えてあげたい。大人になった時は私仲良しで連載するってこと本当になんかやめときなっていう、こういうこと言うのをね、もうね。でもなんか私の思うね、これが当時の少女漫画、なんかミニキャラいて主人公がいてケダルゲ男子。でもうまいやん。まあそうだよね。うまい。っていう風に言って、まあ当時はなんか最近の小学生はギャルっぽいに憧れてんのかなって思ってる高校生女子の思い。当時そう思ってたの。そうそう、じゃん。スマイルボーイズニュー。わあ、スマイルボーイズ。横は K かっこ15です。小5の時以来からのオリジ漫画の主人公です。かれこれ6年目の付き合いになります。すげえな。情が湧くよ、さすがに。あ、彼は男の子ですよ。アホ高校1年生、女の子大好き美少年。当時はまだロン毛流行時代で、なので K の髪は長め、かっこロン毛じゃないっす。今ではいろいろな髪型させて遊んでますっていう。スマイルボーイズの K 君がこんなイケメンにね、画力が上がったゆえ。もうスマイルボーイズ連載したらと思っちゃうよね。で、まだ続き、ゆう15、ようすけ15。これも K と同じ漫画のキャラ、6年目の付き合い、かっこ笑い。ゆうは関西美少年で K と同様の女好き、こっちね。ようすけはクール美少年で一番モテる、そしてボケる、これね。小5の時から美少年大好きだったんですね、かっこ笑い。あと一人めっちゃ美少女顔の少年が入って、主な4人メンバーです。
彼は K の誘いでバンドを組んでます。ストーリーはただの学校生活ギャグですけど、K ベース、U ボーカル、陽介ギター、レイちゃんドラムですっていう風に書いてあって、まあこれスマイルボーイズの細かい説明がここでみんな細かい初めて設定がね明かされたね。今までみんなが来てた。もはやどうでもいいよねこれ。1個言っていい？恐ろしいのはこれ誰にも読ませないんだよ。いや誰にも読ませないのに私第三者に向けて文章を書いてるのが一番恐ろしくない？だからもう漫画家なんだよね。この時からやっぱもうそういうの考えて読者想定してる。読者想定してるんよ。で次のイラストちょっと違う、ちょっと西部劇みたいなイラスト。うまっ。でこれもスマイルボーイズのキャラをあえて描いててね。そうなんだ。こいつはいただいたって感じで、ケイ、これがケイ君ね、主人公で、レイちゃんこれ男の子なんだけど女の子みたいな見た目っていう、レイちゃんはこれでも男ですよ。西部劇系女装なんです。よく見ると胸がないですし、超美少女顔の少年ですと。彼の口癖は俺は男だです。いつもケイというにからかわれてますっていうか、横の絵は塗り絵みたいに白さを強調したんですが、どうでしょうか？あ、手抜きって思いました？まあそうなんですが、本当誰か私に画力をください、土下座。アメリカンモンキーって感じ。アメリカンモンキーよくわかんないけど、やっぱもう基本的にはやっぱまだ自分がうまいと常に思ってないんだよね。誰かに画力をくださいって常に言ってる。いつも画力ください、画力くださいでもまあよく描けてるよ。いやうまいよ。そうだよね。こっからはだから高1の私の絵が続きますね。はい。今年は去年の10倍だそうで。ああ、花粉の話してるのね。私ももうくしゃみが出始め鼻がズーズーしてます。早めに薬飲んでたのにな。春は季節の中で2番目くらいに好きです。1番は梅雨明け後のすぐの初夏、これ今も変わってないですね。ほんと花粉さえなければ最高。花粉症の人と共に頑張りましょう。なるほどね、花粉症の中から絵を描いてるわけね。その当時花粉だったんだよね。いやだから毎年じゃないこれ、今年去年の10倍毎年言ってんだよ。毎年言ってんのよ。でこれ何カントリーガール&シープ、うまいよこれね。2025、3月10日古っみんな日付に驚いちゃうよね。でもなんかいい絵だよね。なんかステッカーみたい。そうだよね、そういうのをイメージして描いたんだよね。でこれやはり猫耳などの動物耳は永遠の萌えポイント。オタクにはたまらぬアイテムです。さあみんなで一緒に猫耳万歳かっこ何これっていうこの猫耳男子を描いて、やっぱいろんなもんと描いてんな。キャッツアイって書いてある確かに。でここ急になんだかわかんないんだけど、7月28日天気晴れ。今日は健太くんとかっちゃんと私も恥ずかしくて。何これ、何このさ、なんかさ僕の夏休みみたいな日記書いてるやん。そうそう説明もなんもないのこれ。横に説明もないの。じゃあなんかただこういうの書きたかっただけなの。そうもう面白すぎて。しかも小学生の字みたいなのが書いてるし、ちゃんと。多分僕の夏休みとかが当時めっちゃゲーム流行ってて、ああ、なんかそれ風に書きたかった。感化された感化されちゃって。ただその説明も何もないから私もよくわかんない。これがいきなり日記が入ってきたのっていうことで次のページいきます。なんじゃこの絵、下手くそにも程があるよ。ほんと技術ねえな私。やばいよ助けて誰か。過去人は地球から生まれ地球に帰るみたいなテーマで汗って書いてある。なるほどね深いテーマ。深いテーマだな。なんか湖の中に木が生えてて、なんか人が生まれるのか、髪が鳥になんか羽になるみたいな。で枯れた木があって生えるでリターン。すげえ思考してるねそうでここはまた全く全然違う絵だよ。 VK 大好きでも私の絵柄には合わん。横のはライブ後の楽屋で遊んでますってな感じでだ。なるほどね。ビジュアル系男子みたいなに憧れて描いてます。横は青春ですよ。男の子の悔し泣きは素敵です。甲子園とかいつももらい泣きしてしまいます。私も青春したいなって。でもこれすごいいい絵。なんかここに泣いてる男の子がいて、下でピー試合終了っつって勝ってるチーム負けてるチームと漫画のワンシーンみたいな。で上はちょっと童話チックにこういうの結構好き。あとこれに水彩とかで色をつけられるようになればな、水彩マスターしてみてとか言いつつ、ネオピコもフォトショーも使いこなせてない私。せめて PBBS ぐらいはって書いてあって、これネオピコって私が使ってたコピックみたいなやつ、アルコールマーカーで、フォトショーはフォトショップのことも使いこなせない私で、 PBBS ってのはね、その当時流行してたなんかインターネット上にあったお絵かき BBS みたいな。 BBS 何？掲示板、絵が描ける掲示板みたいなやつ。なるほどね。
これうまいやん。でもなんかこの当時なんかこういうファンタジーみたいなこういう作家さんがいて、こういう作家さんにすごく感化されて、ちょっとこういう絵柄で描いたんだよ。ファンタジーみたいな。いいよね、世界観がね。うまい何なのかは分かんないんだけど、確かに何なのかは分かんないけど、うまい。横これポップンっぽく、ポップンミュージック。ああ、ポップミュージック、怖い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 。こういうキャラ普通にいそう。オリジナリティが欲しい、センスが欲しい、お金が欲しい。あ、これは今関係ないね、かっこ笑い。まあでもまあ思ってたよ。やっぱオリジナリティが欲しいな、センスが欲しいなってないよね。センスもないよ。俺からしたら結構すごいけど。なんかやっぱ雨雨ふれふれもっとふれとかこれはこの当時またちょっとみつるさんじゃないけど、なんだろう、かなへいさんとかこの辺のイラストをイメージしたのかな。でこれドドドドドって何これ、完全に鳥山先生イメージしてる。まあそうだよね。イメージ近いよね、やっぱそういうのね。だからやっぱこうやっぱ悩んでたよね。オリジナリティがないことやセンスがないことにね。やっぱでもまあ誰かのなんか真似みたいな感じのイラストは描けるけど、常にそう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 。でこちら前のページの絵のように自分専用の乗り物兼仲間と旅してみたいですね。ファンタジーの世界ですが憧れます。かっこ小一になって何言ってんの。まあ確かにもっと動物とかうまく描きたい。もうこれは練習あるのみですかね。最近1日1ページ以上は絵を描いてる、その調子って。すごいじゃんね。だからやっぱこう、そう自分専用の乗り物にって、私今も変わんないからこの気持ち。何じゃあさ、これが自分製の乗り物みたいな感じだったんだ。そう憧れてたこういう世界観にね。ツッコミ入っちゃうよこれ。だから小一になって何言ってんのか、もう30過ぎて何言ってんのか本当に。でもかってここがね絵にいいよね。やっぱこの最近1日1ページ以上描いてるっていうのはね。で多分これちょっとお邪魔女ドレミ風に描いてみたいじゃん。イメージが魔法少女みたいな。でこれまた急に深い絵が来たんだよね。そうです。いつどこで死が訪れるかわからないのです。死はいつもあなたの背後に忍び寄っているのかもしれません。背後にはご注意を。追記、これを書いている今、私は鼻血が出ました。マジで死の予感だ。いや鼻血ぐらい知らないから大丈夫。ドンとターンアラウンド。これなんかメッセージ性のある絵を私描いてみたかったのよ、これぐらいの年頃の時って。いやじゃあ鼻血出ながら描いてたんだから。そうそうなんかダークな世界観に憧れる。でまたなんかちょっとなんか最近頑張ってんなと思ったら急にまたすごい中に入ってくるからさ。そうでも中には抜けきらない、ここも。最後に見るもの。でうわー意味わかんないの書いちゃったな、めっちゃ後悔、うわーって書いてある。確かに意味が分かる。ちょっと遊戯王なのかなっていう。やっぱりエジプトプロも好きだったよね。でこれ歌舞伎追いビーチ、うちの高校の近くに歌舞伎町ありますよ。ホストやキャバ嬢でいっぱいかっこ笑い。日本の和って素晴らしいです。めっさ細かくて、だから絵にするのってすごくむずいっす。っていうか今花粉症やばい、目が痛がゆい中これ書いてるって書いてある。おお、これうまい。なんか歌舞伎うまいよね。歌舞伎うまいよね。これエジプトだったり和っぽいのだったりみたいな。ああ、いろいろ練習はしてるのね、自分なりにね。そうで急にまた変わります。あれこれまたあれじゃん。悪魔4兄弟リメイクしてるやん。2026年8月17日わーわー高3です。前のページから1年半くらい経ちました。待って、じゃあこっからさ1年半ぐらい考えてなかったの？みんなに教えてけど、本当に絵ってずっと描かなきゃいけないものじゃないから。だってここでさ、ここのページでさ、最近1日1ページ以上のやつ頑張ってるって言ってたのに、ここで急にもう1年ぐらい経っちゃうよ。言った数日後に飽きてそう書くのやめてる。マジ3日坊主もいいとこじゃん。そういうもんなんだよ人間って。だからみんなも本当自分を追い込まなくて大丈夫よ本当にね。で今ねだから1年半が経ちました。絵柄が別人のようになってる汗。面白いから3年前の絵をリメイク、前のアップだからこれよね。別人のような絵だけどやっぱりどこか癖が残ってる気がする。そうかって私見て思うけど、苦手なところも変わってね。天使より悪魔変わってね。上達したか微妙。中3の時よりは上達したけど高1の時からは絵柄が変わっただけで技術は変わってない気がする。へこみ。ぶっちゃけ今でも前の絵柄で描けたりするっていう。高3の私も本当これ描いてて痛いなって私本当思うんだけどこんにちは過去、君は僕で僕は君で、こんにちは未来。なるほどね。昔の絵柄を多分意識した。この当時の絵柄はこれなんだ。急になんか絵柄が本当に変わっちゃった。なんかちょっとなんだろう、大人になったのかな。細かい線描くようになったよね、急にね。でここで一応急ぎすぎは良くないって笑い、ハリーっつって、ここなんかめっちゃ個人情報書いてあったよ。でここもめっちゃ個人情報書いてあって、もうここ急に飛びます。現在2010年10月20日から4年経ちました。
成人しました。嘘横から大学生になり、2009年7月に白戦車のララでデビューして漫画家の仲間入りしました。なんか昔みたいに綺麗な一本線で描けないよ。ORZ これ。昔あった。これなんで笑い。なんか字も上手くなってる。大人になった。だからここもうね、これ高3ほとんど書いてなかった。ほんとここ高3これだけしかなくて、で、だから漫画家になってる。ここの間私プロになりました。一体この間に何があったのかよくわかんないけどまあ投稿してプロになりました。で、ここからね、これ昔今書いてます。当時全然うまいね、やっぱり。今はネームの合間で息抜きにこれを書いてます。1ページ目の私はまさか7年後の自分がこうなってるとは信じられないでしょう。確かにあんなん書いてたからね。これ見てよ、同級生だった斉藤さんが親友と呼べる人になっていることも信じられない。あれ斉藤出てきてるわ。まるまるこれ男子の名前書いたのね、が脱オタしてることも信じられない。このまるまるくんはね、私にケロロ軍曹を教えてくれて、いつもねなんとかでゲスって毎日中3の時喋ってた男の子で、いつも矢部くんの喋り口だったね。なんとかでゲスなんとかでゲスそしたらそいつがね、成人式で久々会ったらね、もう漫画とか読んでないよって私に言ったのっていうのが衝撃で書いちゃったのねそれは今の私も本当に信じられないって書いてあって、しかしここまで絵を描き続けたのもすごい。なんか高1あたりが一番うまかったような。なるほどね。多分本当に絵を描くのが楽しかったし、自分がすげえうまいと思ってたからだなって。高1の時めっちゃうめえと思ってたんだ、自分のこと。いやでも画力くだせ画力くだせって書いてあったよね。高3の頃はもう私そんなにうまくなかった、ネタ勝負ってなってた気がするけど、漫画家ってのも意識し始めたのもそこなんで、ある意味ターニングポイントって書いてある。じゃあ高3で漫画家になりてえってなったんだ。多分そうなの高3の時にね。でこれ1ページ目の絵をリメイクしてるの。あの頃当たりも取らずによく描けてたな、今ガタガタだって。これ今このプロになった私の絵、ちょうど20歳ぐらいの私の絵で、これが中3の私の絵。全然うまいわこれね。なんか顔がかっこよくなった。でここね、個人的には男の子が泣いてた絵が好き。最近泣いた例とか書いてなかったしなーって、ほらサッカーで負けてた男の子をね、これイメージして。で悪魔4強、また悪魔4強やってるやん中3の時の見ながら描いたから、高3の時と違いすぎてビビった第4。だからこれが私大学4年生、私ほら大学生時代にプロになってる。まだ一応学生だったんだね。うまくなってるはず、羽だけはうまくならないって書いてあるうまいけどね。でここです、最後のページです、なるほど、あの頃はシャーペンで黒グレー線をうまく使い分けてたから綺麗なのか、今のは線のみな感じだものでめんどくさいからもうあれはしないけどっていう、中3の時のが全然うめえ。これチャッピーチャッピー待ってチャッピーなんかいやだからこれがほらでしょ、だからこれほらこっちらも全然うまいよね。これ雑になってんだなんかでこの当時の私が言いたかったことは、昔の私っていうのは、こうただシャーペンで描くときにこう線だけじゃなくて、なんかこう薄いグレーとかも意識して使ってると。で要はこの黒にちょっとグレー3色みたいなイメージをして、これとかもなんかイメージして描けてたから、ここを黒にしてここちょっとグレーみたいな、あとポップアップのほっぺのとこ薄くしたりとかね、ちょっと薄いグレーで塗ってみたりみたいな、だから綺麗に見えたんだな。最近の私はもう線でガシガシしか描いてないなってことを最後言ってた。だからラフみたいなことしかしてないってことね。そうでこれで終わります、私の黒歴史は。だいぶだね。ただ皆さん、ここに私は今から最後の1ページまた刻みたいと思います。ここに刻むんだ。そうなの。最後1ページ足すことができましためっちゃ文章書いてるいいでしょうか、読んでいいでしょうか、横からさらに10年以上経ち、現在2024年の11月、今は漫画家だけじゃなく YouTuber としても絵を描いてるよ。中3の私は YouTube が何かも知らないでしょう。時代は変わりました。でも絵を描く私は変わってません。ただ線がよりガタガタになった気がする年かもしれません。画力を誰か分けてください。まだ言ってるやん。かっこまだ言うんかいでこれ私のサイン変わらずまあでもね、サインができたしね。そう、まあ本能でチャッピーもいます。チャッピーもチャッピーうまくなってるやん、チャッピーは。まあ強いて言うたら絵がさ、高3の時だけなんか何があったかぐらいな感じで突然変異しててさ、あとはなんか大きく変わってないのかな。なんかこう丸っぽいね、やっぱ私の絵ってどっちかっつうとね、ちょっとね、でデビューしてからもなんかこんな感じだもんね、って思って今これだもんね。まああんまり上達はしてないのかもしれない。いや、うまくなってんじゃない？なってるかね。まあでもここからほら、高校生からもうデビューになっちゃったからさ、急にね、ここの間がね、わからないけど、でもここは何してたかって漫画を投稿してたのよ。
まあだから絵は描いてた、描いて、まあ作品描いて漫画を描いてたんだよね。漫画を描いてたね。そうそう。イラストを1枚を描くんじゃなくてもう漫画を作ってたのね。ということで今回はプロの黒歴史を見ながらどうやって絵を上手くなったのかを学ぶ回でした。学べたんかわからんけどこれは。いやでもみんな何かこれ同じように懐かしくなった人いるかもしれないし、今現状でねどうやってこれからやっていこうかなと思う人は、こんなに絵を描かない期間があってもプロになるんだっていうことをね。まあでも確かになんかすごい感覚空いてたもんね。でもなんか画力そんな喧嘩なかったじゃん。そうなのよ。だからやっぱね絵は描きたい気持ちがあれば多分いつでも戻ってこれるので、学校のね勉強とかが忙しい子たちもいて、なんか勉強しなさいと親からめっちゃ言われて、うわ勉強ばっかしてたらプロみたいにはなれないかもしれないとかって思うかもしれないけど、私みたいにこんなに一日絵描かなくてもプロになってる人もいるので、焦らずね自分のペースで楽しく絵を描いてください。本当にこれ三日坊主がいるからね。本当書いてあったからね。いや本当に三日坊主がリアルにでしたよね。リアル三日坊主だったから。だって1日1ページ絵を描いてるいい感じの後いきなり飛んでっからね。2日後には書いてなかったもんね。ということでよろしかったらチャンネル登録と高評価ボタンもよろしくお願いします。ではまた他の動画でお会いしましょう。漫画のしもとしんとバイバーイ。